お疲れ様です。ラットです。今回はですね、こちら。どんと。ラバーヒールですね。はい。ということで、今日はこちらのデッキでですね、やっていきたいなと思いますんで、ちょっとあれですね、最近なんかいろんな組み合わせをするのにハマってて、最近だとジャイラバだったり、まあそれぐらいしかないんですけど、なんかこう、ラバーにヒールだったりっていうので、今回やってみて、意外と悪くないなっていうので、今、8勝。まあこの2敗もついちゃってるんですけど、まだ来てるんで、まあこちらでですね、行きたいなと思います。はいはいはい。ということで、この赤トルネがちょいと消えてくれないんですけど、まあいいかな。多分なんとかなるかな。はい。ということで、ラバープラスのヒールデッキでございます。おっと？おっと？はいはいはい。ということでね。気を取り直して取れてますね。ってことでいくんですけど、スペルが、ヒールプラスのやめの2つの2スペルなんですけど、ってなんで5とかが入ってないから、まず三重子がしんどいですね。僕のデッキあるある三重子がしんどい。はい。ってことで、まあ、三重子来たらもう固めて固めて、そのサンクラ狙いとかでしか勝てないですね。それ以外にはしっかりまあ丁寧にいけば、意外とこのインドラとメガゴがヒールによってその残るんですよね。それがめちゃくちゃ強い。マジなんですけど、これがこのメガゴとかインドラが公園に残るだけでやばいくらい強いんですね。これがマジで驚くぐらい。ってことで、ここにもうメガゴつけて、ああ相手は 2.6 ホグっぽいですね。 2.6 ホグ、これだって相手これは処理できると、ああうまっ、なんでメガゴにターゲット取った。でこれでもう両サイ攻めが完成しますね。相手のもうまいですね。ここで左も相手防衛しないといけないんですけど、右も防衛しないといけないんで、もうここで両サイ攻め、ああでもこれはなんか結構相性で勝っちゃった感がやばいんですけど、これはなんかもうこれはただの相性ですね。ヒールまだ使ってないのにみたいな。ここは、はいはいはい、まあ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 、もう一回ここはラバ展開でホグ来たらまあ縦線かな。でまあ陸が縦線しかいないんで、防衛でそのディガーとかをね、防衛で使ったりもしますね。でスペルをやめにしてるのは、ザップだと、まあ、枯渇とか、そのプリンセスの処理がしんどくなるんで、っていうので、まあ、ウッドでもいいんですけど、やめでやってますね。よいしょ。特にすることないんで、一回このラバー防衛されるかな。はいはいはい。ってことで、後ろからインドラ展開で、これ多分読みファイブ的なのが来た。来ると思って待ったけど来た。まあまあ、まあ、はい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 。でこれ一回もう後ろからっすね。左のマスキュアスルーでもいいかな。右側のホグが止めたい。でワンチャンおられる。いや相手うまいっすね。なんでここですね。ここでこのラバとかを延命することによって相手はなかなかファイブが打てない、ファイブが打てない。でこっちにガゴムレを出してあげることによって、どっちにファイブ打とうみたいな感じの作戦ですね。でもう攻めてあげることによって、まあ、相手は対空がまあマスケットしかないんで、まあ、これはただの相性的なところでまあ勝てましたね。はい。まあこれだけだとなんか正直ヒールいらんのんじゃねってなるんですけど、これはまあそう見えただけで、それは錯覚ですね。いやマジでこれヒールが大事です。大事。はい、ということで。よし。よしよしよし。で、まあ、ラバーあれば、ガンガン出しちゃっていいかな。まあ、初めちょっとだけ様子見てですね。さあ、相手が何も出してこないから、あ、ザップ打ったんで、もうラバーっすね。よいしょ。で、後ろにメガゴつけて、インドラはまあ、つけれそうであればでいいんで。
リガー飛ばしてかな。相手、墓石とザップ。ラバ対決ね。はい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 。ってことで、ここのラバ一回捨てですね。捨てというか、まあ、ホバリングか。ホバリング厄介なんですよね。でもこれ、ディガー飛ばしてしまえば、多分、いいみたいな。で、ここの防衛は、やばい、やばい。矢の飴使いたいけど、いいかな、使う。やだやばい、困る。やっぱりやめ。いや、このやめが気持ちいい剣強い。オッケー。で、これダメージ入っちゃうんですけど、まあ、ここは、我慢ですね。はいはいはい。だいたいラバホバリングですね。で、僕は普通のラバ。普通じゃなかった。そこ訂正しておかないというかです。はいはいはい。まあ、ラバ対決ですね。なんで、インドラあるんで有利ですし、メガゴもあって、ガゴ漏れもあるから、有利じゃないですか、これは。まあ、相手のあの墓石がなかなかめんどくさいぐらいですね。一つ言えるのは。で、スペル、相手ディガーとザップか。いや、あれずるいわ。あの、これザップ来たらヒールしちゃいけどな。おいしょ、ガゴ群れとインドラ復活みたいなね。はい。あれ、ガゴ群れじゃなくなってる。まあ、ガゴ復活して、あのホバリングだけ壊してくれたら十分。壊せー。はいはいはい。ここはしっかり防衛ですね。やばい、このバルキリーがやばい。バルキリー入ってくんの。オッケー。オッケー。あ、痛い。さあ、ここ、ホバリングのダメージも入れたらダメですね。なんで、インドラからのラバで、早く。おいしょ！オッケー、間に合った。で、ガムガゴとか来るからメガゴ出して、いや、来なかったけど。おいしい。で、これも、飛ばして、ガゴ胸も出して、はいはいはい、あるよ、全然あるよ。待って、ラバがしかも削ってる。これ、ヤーメでしっかり防衛して、はい。OK、来た、勝った。よし。いや、賞味、ヒール必要だったかみたいなとこあるんですけど、まあまあ、そこ気にしない。勝ちは勝ち。OK。ってことで、ラスト。まあ、ヒール使って勝ってますから、まあ、実質必要だったみたいなとこありますね。結果使ってますからね。はい。なんで、相手がまあ、ポイズンとかだとめちゃくちゃわかりやすいんですけどね。その、インドラとかメガゴ、トルネアイスイズポイズンとか、なんか、エレキのポイズンとかで、溶かそうとしてきたところをもう、ヒールして、もう、ボコボコに、できちゃう感じなんで、相手がポイズンとかだとめちゃくちゃ刺さりますね。まあ、じゃなくても全然刺さるんですけどね。はい。相手は、ホグライダー。で、この後ろに、ほー、アイスイズ来ましたね。話してたら。まだインドラっすね。相手の、やっぱスペルとかがわかんないので。で、ガゴとか来たらやめ、サクッと。お、ターゲット取ってますね。はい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 。これはもうプリンセスにやめっすね。よいしょ。で、これはシンプルに多分、ディガーでいいんじゃないっていう。えい。はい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 。で、これにやっぱりもうヒールしちゃうみたいなね。このパピーをヒールで残すことによって、このままアイスイズも処理できそうになっちゃうみたいな。はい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 。え、もうこれは今ヒールのおかげなんでね。多分。ちょっと待ってこれ。さては強い。ってことで、こうラバー展開で、まあ普通にホグ来たらメガゴ防衛で、これは、ラバの前にメガゴを出しちゃうと、メガゴがそのまま先行してもったいないので、このラバの後ろにメガゴを出して、ラバを押してあげます。そうするとちゃんとメガゴが後ろついていくので、よいしょ。で、インドラ出して、プリンセス来たら、ヤーメ打って、はいはいはい。おいで。あー、うまい。逆サイズリうまい。まあこれでもヤーメ打って、インドラがもう刺さっちゃってますね。さては。あー、なるほどね。そういう系か。
ラバ、じゃあ、アイスイズプリンセスのフォグライトニングですね。で、インドラとメガゴ同時で処理されると、さては、やばい。いやー、メガゴ頑張って。やばい。相手が上手。けど、これさ、これこそディガーで、なんかガ、ヒール打っとけば、このガゴムで復活するみたいなとこない？あはー、はい、ガゴ頑張って。ガゴ頑張れ。ガゴ頑張れ。いやー、相手のプリンセスが回ってきてますね。やばこのアイスイズとプリンセスの量っすよ。で、これはまあ、ホグしっかり警戒しつつですね。で、あのアイスイズは、まあ、そんな火力がないんで、警戒しつつですけど。でも、ライトニングとか来たら、ああ、来ないっすね。あれはプリンセスなんで、よいしょ。で、これはもうガゴ群れで、リガーで、なんか、どこにヒールしたらいいんかわかんないですけど。まあ、気持ちガゴ群れにヒールしとけばやっぱなんとかなるみたいなところで、まあ、これも、なんか相性いいのかな、さっきから。このデッキが強いのは錯覚か錯覚じゃないのかわかんないんですけど、まあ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 、勝ちは勝ちっすね。はい、ということで、今3連勝。で、どうしようかな。どうせだから、最後。はい、4戦目。普段3戦しかしないんですけど、これで12勝は熱いっすね。マジで。ってことで、12勝いけたらいいな。言いたいですね。何が来たらいいんだろうな。何が来てもなんとかなりそうなんですけど、まあ、なんだろう、三重子だけは勘弁。三重子だけはマジで、スペルがないから、まあ、気づかれなかったらいいんですけど、三重子が来られるとしんどいですね。よし。マッチングが長いですよね、これが。本当に。ふぅ。楽しいな、楽しいな。なんかいろんな形、マジで。なんかあるかな。なんか、例えば、ゴレラバみたいなね。なんか、あれば、なんちゃら、何ヒールだろう。なんかあるかな。今、ラバヒール、三重子ヒール、他、まあ、なんか面白そうなのがあれば、ぜひコメント欄で書いてもらえると助かりますね。ちょっと面白そうなのあればやってみたいんで、ぜひ、なんかあれば書いておいてもらえるとありがたいです。ということで、相手はギャング、枯渇か迫撃かっていうところで、これしんどいな。これしんどいな。ロイホグか。頑張れ。抑えろ。お、いいカウンター、いいカウンター。あはー、まあまあまあ。これはもうラバ展開ですね。相手はギャングコウモリのロイヤルホグだから多分マジアチャのミニペのなんか最近ちょくちょく見るテンプレデッキかなだと思いますね。はいですね。で、ファイヤーボールも入ってるんで、ちょっと角度変えてインドラ出して、で、どうしたらいいんだろう。ちょ、ディガー飛ばしたかったんですけど。いけ、飛べ。はい。はい。まあまあまあ、マジアッチャをね、処理できただけで十分みたいなとこありますね。で、このままミニペ処理できるんで。はいはいはい。で、問題がロイヤルホグのセパレートっすね。あれ、めちゃくちゃ厄介なんですよね、マジで。これ、来そう。もう来そう。セパレートもしないけど、この人。痛い、マジアちゃん。このガゴも処理されて、これは一回ステイですね。めっちゃ痛い。3、4、5。5？ いや、違うね、今、タワーの殴る方数えてたな。いやー、やだやだ。これ、縦線が多分優秀、頑張ってくれるんで。いや、これはもう、ステイっすね。もう右。いや、言うて耐えた。OK。これで、もう左を、持っていきたいですね。このまま勢いで。ファイヤーボール打たれたらもうヒールで無理やり回復して。なんでマジアチャをチャッチャディガーで処理したいですね。てかファイヤーボールを先に打ってくれたらありがたいんですけど。でも打ちそうっすよね、もう。ヒール打って、え？みたいな。相手も今焦ってるんで。あ、やばい。
やばい、俺の方が焦る。いやでも待って、いけ、インドラ刺され。ちゃったポイズンだった。ヒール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 、早く回る。いけいけ、あーメガゴ、待ってメガゴ優秀、やめろ。あー惜しい、ちょっと待って、いやー惜しいな、相手これファイブだと思ってたわ。いやーマジか、ポイズンって分かってたらあんなに慌ててヒールすることもなかった。いやーくそー、マジか、勝てたな、これはマジで勝てたわ。うわー11勝終わりでしたね。いや悔しいな、今のはめちゃくちゃ惜しかったな、焦りましたね。はいって感じで、まあゴブジャイ、ゴブジャイは使わないですね。はいってことで、最後惜しかったですけど、まあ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 、とりあえずまあ強いのかわかんないんですけど、面白いデッキなんで、ぜひよければ使ってみてくださいということで、今回は以上になります。よければチャンネル登録の方よろしくお願いしますよ。バイバイ。